魔法陣ぐるぐる YouTube ギャング塚原でございます。リアプールがなんか木曜日来てジェラード足すらしいんで、ちょっとそのことについて言います。いや、コナミがリアプールガチャでジェラードを足してくるなら俺はする。それくらいの気持ちを見せながらコナミの誘惑に引っかかる俺らは進める。なめがめ関係ないぜ、なんでかんで断然満点、対戦相手の反省残念、サビアノンソじゃ本当に残念だって。いや、コナミのやり方ジェラードぶち込む通り魔殺人ってやつ。はい、パクリです。はい、パクリです。あ、やっちゃいました、マティッチ。いや、てかジェラード足してくるとかさ、シャビアロンソ出たらマジ最悪じゃん。てかシャビアロンソとオーエンと誰忘れた、うん、地方しボケてます。あ、トーレスとシャビアロンソとさ、あれ来てもさ、うん、てかアラン引いちゃうんすね。アランウォーカー引いちゃいます。ドゥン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 よくブーツはダメや。テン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 。今と2回目どうなんでしょう。靴下短い。アランウォーカー2回目ですか。テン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 。で、2回かぶっちゃったですね、アラン。スパサムついてるらしいじゃないですか。てかさ、もうちょっとガチャなんかどうでもいいんですけど、今週の。いや、よくないですけど。てか、ジェラードが木曜日、ピックほど引きましたね。いらない。てか、ジェラード来るらしいじゃないですか。木曜日に。てか、コナミやってますね。やってますよ、かなり。やっちゃいましたね。いや、くどいな、やり方が。やり方がもう課金させたくて仕方ないんだ感じですね。だってこの前のリバプールガチャでさ、トーレスさ、フェルナンド・トーレスさ、いや何回トーレスって言ってんだろう。あ、この人はダニエル・ジェームス、スパサブ来ましたね。だってトーレスとオーエンとさ、誰、あいつシャビアロンソ引いたじゃないですか。で、それも入れてまたジェラード突き加えてくんでしょ。てか、新しいリバプールの選手とかだったらいいですけど。てかさ、もう一回引かなきゃいけなくてさ、また被ってもさ、俺シャビアロンソレベマなんだけど。シャビアロンソいらないし、シャビアロンソ出そうだもんだって。木曜日リバプールガチャ引いたら。で、応援も ほぼレベマだもん。ジェラード引く？それで。被ったらどうすんの、応援とトーレスとシャビアロンソが。リアプルガジャの時だって何万円か使ったんだけど、それでまたジェラード来るんでしょ。もうなんなんマジ。もう新しいさ、FP じゃなくてアイコニックリアプルが来るんだったらいいけど、ジェラードだけ足して前の3人入れてさ、それでガチャ引くってさ、どんだけ回収するんですか、ユーザーを。ユーザーからお金をどんだけ回収するんですか、コナミさん。そんなにお金を取って楽しいですか。俺みたいに下手な人からしたらストレスしかないんですけど。だったらやんなよって言うけど、でもやり方がちょっと、やり方がおかしくないって。なんでそういう、って分かんないですけど、結局木曜日。リバプールガチャどうなのか。てか、ジアゴ・アルカンタラってネイマールと同じダブルタッチの人、リバプールにいつの間にか移籍されたんですね。全然知らなかった。いや、汚いですよね、やり方が。うん。だってやんないよ、お前って、みんな思うと思いますけど。だって、ジェラード欲しいんだもん。仕方ないじゃん。
仕方ないじゃん。もうジェラート全員に配れよただでってぐらい。もう年末だから、もう年末と特別でもう皆さんにジェラートただで配りますねって、コナミさんがそういうことしてくれるんだったら、いやコナミさん優しいですね、いや見直しましたってなりますけど、ジェラートだって足してくるって、足らなくなったら足すってさ、 なんかさあれみたいじゃん、なんかただよくわかんない、カバーによくわかんないけどカバーに引いてくって、カバーに使えるのかね、使えますか。いやでもジェラード欲しいか引いちゃうんだよな、木曜日引かない引かないとか言って、俺はスルーじゃなくてスメルになっちゃうんで、くっせえ、いやくっくっさくっさやてって感じで結局引いちゃって、引かない引かない、俺は引かないよジェラードなんて別にいりませんからとか言って引いちゃう、引いちゃう味噌汁の男子、臭すぎる、臭すぎるわ本当に。なんだかんだでもうガチャ依存症、アイコニック依存症だからね、もう引いちゃうの。もうさ引きすぎて頭が薄いし、もう育毛剤欲しいぐらい、本当は育毛剤が欲しい。てかもうガチャが誰が来てるとかもうどうでもいいですね、もう本当リバプールのガチャ、もうジェラード出す確率を 高める なんかとか、もうジェラードタダで配ってくれとりあえず、コナミさんいいから、私みたいな下手くそ勢がさこんな課金してさレートも低かったらさ、マジで何やってんのって感じになるからさ、とりあえずジェラードタダで配ってよいいから、脅迫じゃないです強制ですとか言って、あホハナって強いんじゃないですか、いやーって感じで、まあそうですリバプールの、まあがそうですね、リバプールのジェラード来てほしいけどちょっと不安って感じです。失礼します。